皆さんこんにちは、ダイダルです。ポケットモンスターバイオレットやりましょうか。さて今日はねちょっとやりたいことがあってね、ポケモンちょっと今日作れてないんでねバトル以外のことやろうかなと思うんですけど、そう、空を飛ぶなんかレースみたいにあったじゃん。あれのねなんか最高ランクみたいな超級ってのがねなんかあるみたいで、クリア後からできるのかな。なんでちょっと今日はそれをやりに行こうかなと思いますが、ちょっと待って、そうリーグ部ね、赤松とネリネがいたらやりたいんですけど、今日いないんだよな。ネリネいない。もうでもほんと翼さん毎日いる昨日テレビ見た？すっげえおもろかったよ。ごめん見てない。なんで謝ったの？うん、なんでだろう。確かにごめんが口癖かもしれん。せっかく話しかけてくれたのに話し返せなかったから。なんでちゃんと分析ができてる。俺そんなの気にしないよんだな。赤松さんそうだな。じゃあ来週すぐに部屋で見ようよ一緒に。うん、なんかいいな。赤松いいやつだな。すぐにお前は仲良くしとけよ。でも俺の方が友達だからな、忘れないよすぐに。なあ、料理好き？まあ料理は大好きだよ。うん、うまいよ俺料理。好きか、よかった。激辛サンドイッチ作るようになんなくてましたもんね。俺はもちろん料理好き。フライパン見ればわかるよね。フライパンな、熱そうそうフライパン。タオルなんか巻いてるねな、ちゃんと。俺んち食堂やっててさ、将来すごいと思ってんだ。この学園入ったのも校長にスカウトされたからってだけなんだよ。だから今回のすぐりは柿柴田先輩みたいに勝負に穴熱くなってバチバチ焦げてるのにびっくりした。それだけ人を熱くさせるポケモン勝負ってすごいよね。俺ももうちょい火力出してみるかって感じ。赤松が本気出したらちょっとさらにすごいじゃないの。スカウトされて入ったってことは本当天才なんだろうね。天才が本気を出す姿やっぱ見たいね。はい、というわけでキャニオンエリア、キャニオンスクエアまでやってきました。そう、ソロトップがタイムアタック、これな、これのマジムズランクが出たらしい。そう、これな、どうだろう、俺いけるかな。どのコースに挑戦されますか。そう、初級、中級、上級は以前動画で攻略しました。今回です、超級です。どんなムズいんだろう。超ガッチリといってらっしゃいませー。え、操作方法ないよな。え、移動だけだよねちょっと怪しいんだけど大丈夫かな。俺のね、未来ドンとで、アキアス君と一緒に頑張って攻略していきましょう。頑張れば行きましょう。アギアス、ロードが長いな。飽きた、変身した。ロード中声だけ聞こえる君の声。動くねー動くねー。まあ、とりあえずちょっと待って、はい、まず最初は一回ちょっと練習だと思ってやっていきましょう。まずん、ちょっと待って待って待って、あかん、わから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 、ちょっとね、操作方法変えたんすよねえ、うおー、まずい、もういいや、無視しよう。これだからショートカットうまくできそうだな、この感じねえ、行かなくていいとこありそう、本当に。やばい、クソむずいけどこれ。はい、よかった、3秒 OK。 ふー、この簡単なやつで頼む、ずっとしばらく最初の部分はやっぱね操作慣れる時間だったんでね。ここから向こう側までワープできねえかな、今見えたとこまで。どこだ、下か、よし、うえー、入れんかった。思った以上に降りる。やべ、時間もうないけど、待って、残り8秒しかないじゃん俺。これやばいかもしれない今回。危ない、マジむずい。見えないところがマジでやばい。なんか右上あったんかな、今わかんないよ。とりあえず行ける方から行こう。ねえ、ルーティングちょっと怪しいけどね、俺のやってるルート。あ、次どこだよ。上？下？下？え？上臭いかこれ。え、これ大丈夫これ。時間やばすぎる、やばすぎる。あ、ちょっと次どこ行くかっていうのが全然わからん、これマジで。あ、終わった。うわー、マジかー。ちょっと待って、超級思ったよりむずいかもしれん、これ。これガチ超級じゃん。残念でしたねー。うわー、ちょっとダメだ、俺本気出すわ今回。ちゃんとヘルメットかぶっていくわ。さっきヘルメットかぶってなかったからダメだったんだよ、みんな。実はヘルメットかぶったんで大丈夫です。行きましょう。さあ、超級再び行きましょう。
これね、序盤俺結構ミスったんだよ、最初。ちょっと操作方法を変えたからさ、あの、スティック下倒すと上に飛ぶとか、いろいろ変えたのよ。よいしょ。なんで、それで、やっぱ戸惑ってる感ある、俺の体が。おい。入れんか。序盤出て、時間的余裕を、ある程度取っていないと、多分ね、無理だわ、これ。うわぁ、そっちか。よいしょ。きっつーこれ。なんだよ、この向き。逆から入るんだろうけど、今のは。どこか、これは。一個倒してもダメ。おーとととと、やーやべやべ、見せた。よいしょ、右スティックは上向けたら上行くから、なんかちょっと、操作の違いが出てる、これ。ほい。さっきよりは慣れた。大丈夫。空飛ぶ、むずくねこれ、ほんと。前の方が良かったかな。でここから右飛んじゃダメなの。いやだと行く意味ないか。さすがに下行って時間稼いでおいた方がいいんだろうな、多分。稼げるか俺の、だから俺は時間を。そこだよな、一番。これ。うい。さて。加速とかないよね、確か。ないない、多分ない。これは、うわ、入れた、危ねえ。結構5秒でかいからな、5秒。取れるやつはちゃんと取っとかんのな。これどっちかわからん、これ。この次上なの、これ、本当に、ね。だいぶ遠いよ、これ。5秒以上かかるよ、これ。5秒以上かかってる。ここで時間ロス、えぐいけど、ここ、本当。ほんまかこれ。俺、超級怪しいってマジで俺の言ってる。だって、さっきこの辺で俺、ギブアップだったもんね。タイムアップで。ねえ、よし。やばい。どんだけ降りるね、これ。よし、オッケー。さあ、だいぶ、時間をかけてここまでやってきました。時間がでももう、全然ない、これ。これ1個でももう今後入り逃したらもうやばいかもしれないってぐらいじゃないこれ。やべ。危ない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 。下これ、多分。次は。下だ。よし。ほい。どれ次、あれね。これは苦しいよ、みんな。むずいって。だんだん時間がさ、怪しく、やばくなってきてんだけど、これって俺がちょい下手だからかな。ねえ、コース取り甘いから。コース取り甘いだけでそんななる？ねえ。よし。なるべくちゃんと通ろうとしてる。動きすぎやで、これほんと。いや、俺、後半結構全部入れてる気すんだけど、縁。それでも時間もうだんだん減ってきたけど。これ、超級ノーミス前提じゃないの？大丈夫？ねえ。よし。ここすごいありがたい。ここありがたい。ありがたい。すっげえ時間が稼げる。ここで稼ぐか。今の右行ってダメなのかなと思うけど、急に変な方向して、あ、やばい。未来ドン、頼む、言うこと聞いてくれ。くっそ、まずい、これここで、なんとかここ熱い、ガチで熱いけど、ガチで熱いけど、届かん。あ、どこだ次。あ、道ないけど。ちょっと待って待って。いや、これ道がさ、次の全然わからんってこんな。え？終わりやろこれ。これ入ったら次そこやろ。時間足りないってこんなの。うわぁ、俺の迷子が範囲かよ、これ。ねえ。この雷の洞窟、やばいって。さあ、嬉しい、恥ずかしい、そろそろ雷の洞窟だね。今回は、さっきよりは全然時間残せてる気がする。今とこ多分2個ぐらい入り損ねてんだけど、やっぱ、むずいわ。2個ぐらい入り損ねても、入り損ねだけなのに。で、余裕が20秒後半ぐらいしかないもんな。
か洞窟かここからじゃ洞窟マジできついってさっきみたいなミスなければ多分クリアできたんだろうけどな本当さっきの回でもねあのなんか壁にぶつかってコンコンコン次どこ次どこってなるやつガチでいくいってくれ頼むよまあリングの向きを見とけば次行く方向が分かるよみたいなところはあるのかもしんないけど分かんねえんだわ見ても右行けえな本当ここなういここうこれむマジでえぐいこれは入れんなさすがによしよしよしいい全然いい全然いい今のところがリングの武器がほんまねえ不適切ですガチで分からんうわーここやガリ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 さっきは入れんかったなこれで次こっちいやおー下行った下行ったこれ上のやついけんかったけどまあまあまあしゃあないでしょさっきはここでタイムアップねえやっぱりこの辺からが鬼門かまだあるかさあこことどりつけなかったもんだよしさポールエリアおいどんだけエリアだってレアコイル何体いるんだよマジでさああどこで中入んのこれ中入んの本当におほんとだ中入ったやばいやばいちょいささか不安になるって本当にルートが分からんねんはどっちやねん次ああ次よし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 これ全エリア行ってるよないやでもキャニオンエリア帰ってきたこれセンタースクエアだよなセンタースクエアよしほいほいいいよいいよここの点数か点数秒数稼げたんでかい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 よしセンターを越えればまた山登りなんとかやってよよしさてでどれぐらいかかるこれ俺何分ぐらい飛んでる今だいぶ長いこと飛んでるけどこれほんまみんなクリアできた結構むずいけど緊張感続くから結構しんどいなこれこれはしんどいと思うだいぶこれ上下行くのも結構しんどい上下ラッシュするのもはいまあ、でも難なくラッシュ突破です。ちょっと待ってー。よいしょ、あーこれは次いけるかこれ。よいしょ、OK、はい、大丈夫。よし、ゴールかあれゴールじゃないゴールじゃないいや、1億年かかったわ、ほんま。ええかげんにせー。はい、というわけでゴール。3333! すげえ記録ですよ、これ。ゾロ目が揃ったけどこれですね持ってる男は残すんすよちゃんとわかりますさこれ狙いましたうん、ま、間違いなくおめでとうございます信じられない超級コース初クリア心からおや、申し上げますビビ盛りだくさんどうぞいくつくれる1000ぐらいくれ 500? もっとくれいや疲れたこれえぐいよこれもうマジでむずいやっぱヘルメットしていてよかったよ本当危ないからねみんなもヘルメット忘れずにちゃんと超級クリアしてくださいいやね超級のコツなんだけどねえどさいなんだコツはないですちゃんと頑張るしかないですで俺は設定ちょっと変えてましてこの設定の下の方にあるライト飛行のやつをリバースにしてます。こういうのをつけとくと、いいかなと思うので、もしね、カメラ、空飛ぶのカメラワーク、操作ワーク、むずいな思った人は、ちょっと設定変えてみて、やってみてください。いや、本当にむずかった。ちょっと泣きそうだったもん、むずくて。みんなも泣かないでくださいね。はい、ちょっと今回は空飛ぶ回だったんですけど、これで終わりましょうか。次回はまたポケモン作ったりとか、ね、視点の再生だったりとか、まあ、残ってることいっぱいあるので、ちょっとそのあたりやっていきましょうか。それでは、ありがとうございました。大太郎でした。おつぽよ。